緑茶の葉で老化予防&リラックス。日本人ならおなじみの緑茶の葉。でも実は美容にもメンタルにも二重丸なんです。カテキンで抗酸化&殺菌、テアニンでリラックス効果も。使い方。急須で入れるお茶でも OK。冷ました緑茶でうがいやパックにも。お茶を飲むだけでなく全身に使える万能ハーブ。注意点。カフェインを含むので寝る前の飲みすぎにはご注意を。この情報が役に立ったら保存して他のハーブについても見てね。